験前の一夜漬け、皆さんも一度は経験したことがあるはずです。前もってやっておけば慌てることはないのですが、人間なかなかそうはいきません。誰しも嫌なことからは逃げ出したくなるものです。この少女の場合もそうでした。ただこの少女が知らず知らずのうちに逃げ込んだところ、それは奇妙な世界だったのです。ああ、とうとう明日になっちゃったね。中間テストやってる？全然。私も。嘘だ、そういうのにかけてやってんだから。本当だって、また何も手つけてないもん。みんなやってないよね。やっぱりあなたたちね、愛しい人たち。大体さ、日本の高校生は勉強しすぎなのよね。日本史だってさ、大化の改新と肩流れしたら十分じゃないよね。今日やった古文もさ、紫式部ってわけわかんない。あれ日本語ちょっと日本人でわかるように書けつうなよね。もう兄よりはべり今そがり。あ、それ山瀬そっくり。らへんは三拍子で覚えんだべとか言って。何今の。あんたたちが急に遠い。今の私は前に進むしかないんだわ。倒れるときは前向きに倒れよう。8時35分。どんなに頑張ってもやっぱ10時間が限度だよね。1分たりとも無駄にはできないわ。よし、じゃあまず唯一なんとかなりそうな科学から行こう。で、2時間やったら古文。2時間で終わるかな。そうだ、スケジュールを組んどけば時間を無駄にしなくて済むもんね。とも子ったら頭いい。もう完璧、勝ったも同然じゃない。なんかやる気が出てきちゃったわ。おぞー、酸と塩基の反応、28ページから。気になる。こんな机じゃ能率も上がんないよね。パパッと掃除でもするか。あー、溝に詰まっちゃってる。おー、体取れない。ヒヒほらね、やっぱりコンパスで大正解。面白いように撮れるわね。やっ、やっ、うわー、なんて綺麗なの。この机、こんなに美しい木目調だったのね。もう身がキューッと引き締まっていく感じだわ。こうなったら引き出しの中もやっちゃおっかな。急がば回れって言うしね。今までは一段目ばっか使ってたけど、やっぱノート類を入れるならこの下のでっかい引き出しに入れた方が余裕があっていいのよ。でも、この文房具類を一段目と二段目に分けて入れなきゃいけないの。ああ、もう結構骨だわね。小学校の修学旅行の写真だ。これね、日光の東照宮に行ったのよ。こんなとこに紛れてたのね。またなくしたら大変。何もかも懐かしい。
玲子ちゃん、後藤くん、赤木先生、6年2組のみんな、元気ですか？私の成長の記録すべてから小中学校の卒業文集に至るまで一つ一つ噛み締めてしまいました。6年2組のみんな、私は大バカです。もしかして得意科目から始めたのが油断を招いたのかも。予定変更。こうなったら一番苦手な数学からやってやろうじゃないのよ。なんだっけこのわらびみたいなマーク。大体さ、こんなことやって将来何かの役に立つわけ？とりあえず私は普通の OL になりたいわけよ。OL に数学関係ありますかってのよ。なんて社に構ってる場合じゃないもん。とりあえず私はこの学びマークを解明しなきゃ。確かこの辺にマイベストが。気になる。本の上下の向きが揃ってない。今日に限ってなんだか気になる。どうしても気になる。手際よく揃えましょう。釣り合いから行って本棚は南側に移動だよね。そしたら机が窓側に持っていけるじゃない。やった、前からこうしたかったのよ。めちゃくちゃうまいな。あー、終わった。男子してる場合じゃないわ。出した本元に戻さなくちゃ。忙しい。そうだ、この際だから科学と学習や古い漫画リサイクルに出したりして。ガールスカウトで習った紐使いがこんなところで役に立つとはね。やだ、ベルベルじゃないのよ。いやー、もう何気になっちゃって。最後のお別れにちょっとだけ、ちょっとだけ飛ばしよう。このうどんか。だから一体どうして、何がどうなって、こんな牛蜜時に削るだけの鰹節で一番出しとる羽目になんのよ。でもいい香り、究極のうどんはすぐそこよ。なんか作ってみると漫画通りにはいかないな。うん、でも美味しかった。さて今度こそ勉強。危なかった。取り返しのつかないことするとこだった。私に断りもなく血が胃の方へどんどん集まってたのね。こういう時は運動して血の巡りを良くするのよ。むしゅ、ああ、血を頭にゴーグー。
無情。吸い込まれる、吸い込まれる。このまま全てを忘れ、この身をベッドに委ねる。でたまるか！洗ってるんだ、タモコ！あんたっていつもそう。大切なことから逃げてばっかり。勉強が嫌。じゃあなんで普通科高校に進学したのよ。勉強するためでしょ。考えてもごらん。環境が優先。勉強がしたくてもできない子供が世界中にはたくさんいるのよ。それに比べて日本はどう？政治は安定、円高ドル安、増え続ける外国人労働者。あれ？つまりその金持ち日本で安心して勉強できる幸せをしまった。話が大きくなりすぎて何が何だか、これはもしもし時計さん、本当にこれでいいんですね？間違いないんですね？本当は12時だよ。実はこれフェイントなんだよね。なんてことはないですよね。ついに最後の決断の時が来たよね、智子。夜3時にして未だ白紙状態の大うつけに残された道はただ一つ。成績優良児に根強い人気の朝方勉強法。聞くところによると、どんな頭脳も開きっぱなしにする夢の勉強法らしいじゃない。睡眠後のすっきりした前頭葉が朝露きらめくすがすがしい空気でますます冴え渡り、集中力が2倍にも3倍にも増すという。よし、これから朝方勉強法に入る。2時間後の起床の後8時までの3時間、猛烈な集中力で全曲をこなしてみせるわ。それで時計さん、その持ち前の冷酷さで私のことを叩き起こしてね。2時間後の明日、生まれ変わった私にきっと会えるはず。頭に入るわ。クリアな空気とクリアな頭。集中するってこれなのね。危うく知らずに一生終わるとこだった。朝方勉強法、恐るべし。よし、終わり。なんだろう、この満たされた気持ちは。できる子はテストのたびにこんな幸せをかみしめていたのね。神様、智子は今日今まで知らなかった世界を垣間見ました。早速この感動を紫式部に伝えましょう。なんか私トンチンカなことしてない？嫌だな、もう、まずさっき作った仰天ノートをカバンに入れて。え？そんなバカな。だってさっきあんなに頑張って。何かの間違いよ。とりあえず
制服に。なんなのこれ。あーびっくりした。待てよ、ってことは、うそー、もう自分が信じられない。テスト勉強やってない上に遅刻してどうすんのよ。だいたいこれで間に合ったからってどうだって言うのよ。道待ってるのは地獄じゃないの。なのに必死で走ってる自分が悲しい。ああ、神様、お願いだからテストは下にして。こら、早く席につけなさい。ごめんなさい。ドアぐらい閉めなさいよ。元素記号見たことない。終わったな。ここは深く諦めよう。お父さんお母さんごめんなさい。パパ、大変なことになったな。山田先生、それは、やっぱりうどんは出したな。うん、一番出汁が効いてるね。ん、どうしたの、ともこ。もう分かった。テストはやっぱりあるのね。これはね、きっとオスカル・フランソワ・ド・ジャルジャ。やっぱり、さあトモコ、テストなんて嫌なことは忘れて。Stop!